このシャローランナーは本当に難しくて、わずかなバランスでぐんぐん潜ってっちゃったり、浮くんだけど動かなくなっちゃったり、しっかり動いて上にあるっていうのはとても難しいバランスですね。で、動かすためには水を掴まないといけないんだけど、水を掴むと今度潜りやすくなってしまう。重心で潜る角度も決まったりするんで、とても難しい。そこを、こいっちゃなんですけど、結構多くのメーカーさんは最後詰めないで、まあこんなもんだろうで出してるのが多いんだろうなと思ってます。だけどそこやりきったのが久保田だったりすると思うんですよね。だから蓋開けてみれば、マーケットっていうかな、全国の釣り人の皆さんが答えを知っているっていうのが今のシャローランナーのね市場だと思うんで、ブルーブルーもね最近なんかのハウツー動画で鈴木釣りも多彩になっちゃったんで、シャローランナーだけ投げるっていう基本立ち返った方がいいなんてことを言ってたんですけど、その中ね11年も出してないメーカーなんですが、その11年経って出す以上本当にね負けないぐらいのね、一番やりきったとこまで持ってって出したんですよね。これ眠くなるんじゃないかな、そんな気がしてきた。ハゲロウですか？ハゲロウ MD のちっちゃいやつです。MD か。僕はアイザーにしたんですが、やっと去年のができてきました。なるほど。アイザーはブルーブルーでユーゴと去年ずっとやってた動画、あ、当たった。あのシャローランナーつけたやつ。これがアイザーって名前になって、でハゲロウと一緒に当たった。ハゲロウと一緒に引いてみるのを楽しみにしてた。それは今サイズはいくつなんですか？125なんです。なるほど。なるほど。こっちは勝手にいや、 やっぱりもうカゲロウが今一番人気で、このタイプのルアーで売れてるから、当然開発してて、まあもちろんカゲロウだけじゃなくてコモモとか、あらゆるねシャローランナーと比較テストをしてくんだけど、やっぱりどこかでカゲロウよりは飛ばないととか、あ腰にした、腰で合わせちゃった。で今手追いのトラが使うカゲロウですから、痛い。今日なら勝てんじゃない勝ち負けじゃないんだけど、いって今腰で合わせた、腰で合わせた、あひねらないといやこれは巻き合わせしかできないんじゃない、うん、いやもう体がでも反応した思わずこれやばい当たり方だな、これ間を取ってからグッていった方がいいような感じなんだけど、あえてもう今日は何もしないとか、なるほど、向こう合わせ、いや、危険。よし。お。あ、ちっちゃい。あらら、このサイズか。50、60。あ、やりますよ。大丈夫ですよ。やりますよ、私。あ、外れた、ごめん、外れた。俺、頑張ったのに。シャロー用で他社で一番好きなルアーを教えてください。シャロー用。グースかな。グース好き。あとは、カゲロウも、アイザーの開発してるとき結構投げましたけど、やっぱすごい釣れるんで、ああ、絶対好きだろう。好きになりますよね。アイザーで出ない状況で、最後、じゃあカゲロウなら出んのかなって、ちょっと投げたときが結構あるんですけど、まあ、それで出て、あ、すげえって時もあるし、出なくて、あ、よかったっつってほっとして、もちろんそこにちゃんと差が出るようにじゃなくて、テストなんで真剣に釣りに行くんですけど、出なくてほっとしたりとかして、っていう感じで、ハラハラさせてくれるって点で言えば、カゲロウも思い入れが残ったルアーですね。あとは、まあ、ハンマー、ミラクルアクスハンマーとか、うん、まあ、TK、タックラーストのね、TKLM も、シャローでは結構釣ったし、まあ、いっぱいありますね、いっぱい。でも、グースすごい、なんか、一本、シャローで今日一日これ投げてって言うならこれ投げて、なんか一番釣ってって言われたら、バトルで勝ってって言ったら、グース選びますかね。それぐらい素晴らしい性能を持ってると思います。グースを、フックをいろいろ変えると、アクションがすごい変わりやすいんで、ノーマルでも抜群に釣れるんですけど、より波動を大きくしたかったら前の方のフックを大きくしたり、それでレンジも入ったり、なんかいじりようもあって、基礎性能がすごい高いんで、とてもいいルアーですね。